ラストデザイン自体は僕の中では結構今に始まったことではなくて、どちらかというとこうスタンダードな自分のデザインの手法っていう感じではあるんですけど、特にまあこう最近、まあ、1,2 年ぐらいやっぱりこうハイトーンが当たり前の手法になってきて、ブリッジワークっていうのをみんなマスの方たちもトライしたいなっていう風になってきたと思うんですけど、その中でより細分化してきて自分なりのデザインとかその美容師さんなりの特に手法っていうのがやっぱり裾野が広がってきたなっていうのがあって、でその中で特に僕は明るいものをベースにして暗い部分を作るっていう2極されたその明暗のバランスっていうのが、まあ、特に美しいなというか、まあ、カラーのこういい部分が特に出るなっていうのが結構あったので、僕自身はこう最近コントラストデザインっていうのをめちゃくちゃ意識してやってます。今回出る追加色に関しては僕が本当に今まで経験してきたハイトーンのノウハウっていうのを存分に出して開発にかからせていただいたものなので、ハイトーンっていうのは色味の配合っていうものがすごくシビアになって、本当に数グラムの配合が変わるだけでいい色味が出にくいかったりとか、そこにこうすごく難しさがあって敬遠されがちというか、慣れてない美容師さんですとやっぱりちょっと難しさを感じてしまう部分があったと思うんですけども、今回に関しては本当に一本で狙った通り、幅広く例えばベージュだったらすごく綺麗なベージュだよねっていうのが比較的簡単に出してしまうっていうのが今回一番最大の優位性なんじゃないかなと思います。一言でベージュって言ってもかなりこういろんなベージュが存在していて、好みだったりとかアンダーに合わせたその配合品っていうのがすごくシビアにあると思っていて、特にベージュっていうのはお客さんの中でもかなり多様性が高い、オーダー率の高いゾーンだと思うんで、そこが特に一番使い勝手がいいように設計は心がけていたんですけど、特に今回はアンダートーンが多少振り幅があっても安定してやや灰みがかった、でもなおかつそんなにグレージュにならないような絶妙なベージュをかなり時間かけてサンプリングして作ったつもりです。今回ベージュに関してなんですけど、ペールベージュとベージュの2種類あえて作らせてもらって、その違いっていうのは僕の場合はサロンワークにおいてかなり柔らかいちょっとホワイティなベージュみたいなものを好んで作る部分があって、既存のベージュって呼ばれてるようなカラー剤っていうのはどうしてもそれよりちょっと濃いみのある薬剤配合だったりとかするんで、クリア剤と混ぜたりとかしてわざと減力する必要があったんですけど、実際こう蓋を開けてみると、特に今インスタグラムだったりとか SNS でいけるそのベージュっていうのは今までの既存のイメージのベージュよりもやっぱりもうちょっとこうライトな色味っていうか、明るみのある透明感の強いベージュっていうのがすごく需要が高いなと思っていて、そのベージュが1本で作れるっていうのを一番意識してペールベージュっていうのを作らせてもらったっていう背景があります。それに対していわゆるその本当に芯のある柔らかいでも透明感があるっていう一番こう幅広く使えるであろうベージュっていうのがスタンダードなベージュカラーっていうシリーズになっているので、この2色の住み分けが僕の中で明確にあったので、その2つは作る必要があるなと思ってあえてベージュを2種類作らせてもらいました。ライトカラーもすごくやっぱ優秀なものがもちろんあるんですけども、今回は本当にダークカラーに関して特に使い勝手がいいように設計したと思っていて、ダークネイビー、ダークグレー、ブラック、その3つっていうのは一番カラーの中でも需要が高いダークトーンなのかなと思ってるんですけども、色味の特に綺麗さというかそういうところがすごく意識して作られていて、さまざまいろんなメーカーさんからそういうのがあると思うんですけども、特に綺麗だなと感じるダークトーンに発色するんじゃないかなと。今回本当に絶妙なタイミングで一緒に開発できたっていうのがすごく主張したベースのタイミングだったなと思いますし、特に開発する中でやっぱ最初の釣り合わせっていうのもすごく大変で、中野さんとも夜な夜な何時間ももう延べ何十時間話したかっていうぐらいのかなりはミーティング量だったと思うんですけど、まあ、その中で本当に皆さん僕が思い描く色に対して結構シビアに熱量を持って開発し続けてくれたっていうのがあるんで、本当にこう自信持っていい色出せるよねっていうのは僕も言えるかなっていうのと、あとは本当にカラーの裾野を広げるために今回いろんな方に使ってもらいたいと思いますし、そのためにどういう風に皆
みんなに使ってもらえるきっかけになるかとか、そういうこう PR とかマーケティングみたいなところまで中野さんと一緒に本当いろいろな話したっていうのもなかなか教材作る上でないことかなと思ってるので、そういうところも含めてトータル的に僕も関われたのがすごく良かったなと思って。